グッモーニング。世間はゴールデンウィークに突入したのかな。昔から団体行動が苦手な遊びは同時に休んで観光地を目指す世の中に疑問を持っているので、ゴールデンウィークだからどっかにお出かけをする、そんな気持ちにはならない。それにお金もないし。ただ子供がいる家庭はそんなことも言えないだろうから人混みは嫌だなって思いながらも仕方なく言っている人もいるかもしれないけど、今は昔と違い有給も取らないといけないんだし、学校も昔みたいに皆勤賞を目指す時代ではなくなっていると思うので、もう少し社会全体が柔軟に行動できたらもっと世の中がスムーズに回ると思うんだけど、そう簡単に変えられないのかな。それと変わらずテレビを見てると海外に出発する人を映し出し庶民を煽るような放送を昔から同じように流しているのはなんでなんだろう。二昔前だったらまだ海外に憧れを持っている人もたくさんいてただろうし、頑張ったら自分も海外旅行に行けるかなって今よりは夢があったと思うから、テレビを見てても別になんとも思わなかった人も多かったと思うけど、今はなんか腹が立つよね。だって今はその日の生活が精一杯の人が多く映し出されている人間は多く見えるけど、海外に出発する人は国民の数%だけの富裕層。今でこそ遊びは1000人の領域に近づきつつあるので、羨ましいとか妬みという感情もなくなったけど、少し前だったら暴れてたよ、庶民をバカにしやがってでテレビに向かって叫びながら。でも遊びは本当は気づいてる、テレビに関わってる人、世の中のルールを決めてる人、発信してる人全員が世の中の勝ち組で庶民に興味がないことぐらい。今までは気づかないふりをして背伸びをすれば、もしかしたら自分も同じ世界が見られるのかなって夢を見てた時期もあった。でも社会に出て現実を知れば知るほど、それは幻想、全て幻想の世界だったってことに。それなのに庶民のことなんか何も知らない勝ち組がさも知ってるような口ぶりで言うから余計腹が立つんだよね。ちょっと彼岸モードに入っちゃったけど、今年はリアルな海外に行けなくても大阪万博に行けば世界を感じることができる。 SNS の中でしか万博を見てないから実際のところはよくわからないけど、映像だけでも凄さが伝わってくるし、世界を感じられる場所がこの日本にあることに少し明るい未来を感じた日に作る料理は、そしたら妄想の世界へお出かけ、宅飲みショックラブ遊びへ GO!お帰りなさいませ、ご主人様。そしたらキッチンへ GO!突然だけどコロッケお家で作る？お家で作るのは意外と大変だよね。じゃがいもを茹でてパン粉をつけて、そして油で揚げないといけないので、大家族だったらともかく 2,3 人で食べるんだったら買ってくる人の方が多いのかな。コロッケは安いし。それに自分のためだけには作らないかもしれない。作るのは大して難しくないけど、調理工程が多いので出来上がるまでに時間がかかるので躊躇してしまう。ただ作るときは多めに作って冷凍しているので、作り置き料理と考えればまだ作りやすい。ちなみにコロッケを作ってるような感じで喋ってるけど、コロッケではない、パン粉ではなく春巻きの皮で包んだコロッケ。コロッケって作るのは難しくないんだけど、パン粉をつけるのがめんどくさい。それにちゃんと空気が抜けてないと揚げてるときに破裂するし。映像と説明だけでは何を言っているのか分かりにくかったかもしれないけど、要はパン粉をつければコロッケ、春巻きの皮で包んだら春巻き、でも中身は一緒。今作っているのは肉じゃがコロッケのベースでパン粉をつけるのがめんどくさいので、春巻きの皮で代用するってこと。使ってる食材はニンニク、玉ねぎ、人参、こんにゃく、牛のミンチ肉、それらを別々に炒める。ミンチ肉は映像を見てもらったらわかると思うけど、大量の油が出るのでキッチンペーパーで取り除き、焼き色がついたら最初に炒めた野菜とこんにゃくを合わせて味付け。味付けは醤油、日本酒、みりん、蜂蜜で甘辛い味付け。炒めながら味をなじませ、水分がほぼなくなったら味見をしてボウルに移しとく。それと肉じゃがに使うお肉、関西は牛肉で作るんだけど、関東では豚肉で作るんだよね。個人的には牛肉、豚肉両方とも好きなので別にこだわりはないんだけど、西日本で育っているからなのか無意識に牛肉で作ってる。そして塩茹でしたじゃがいもをざっくり潰して、先ほど作った肉じゃがの素を入れて混ぜるんだけど、あまり神経質にならない程度に混ぜ、あえて不均等な味に。
2、ちゃんと混ざってなくても不均等の美味しさがあるので、あえて均一にしないで作る時があるんだけど、大きさは極力揃えた方が火を通す時や盛り付けをする時に変わってくるので、めんどくさくてもグラムをちゃんと測り同じ大きさで作る。そうするとプロっぽい仕上がりに。ちなみに今回は 100g で揃え、1つはそのまま、もう1つはチーズを入れた2種類を作る。大量に作るときは時間がかかるので、ラップを使わずに手で成形しているけど、少量だったら手が汚れずに成形できるので、ラップで空気を抜きながら形を整えると次の作業にスムーズに進める。それと知ってる人も多いと思うけど、春巻きの皮には裏表があり、ツルツルしてる方が表なので、包むときは下にしてザラザラしてる方に具を乗せて包むと揚げ上がりが綺麗に。そして春巻きの皮と具に隙間ができないようにしっかりと巻き、水溶き片栗粉で留めて160度の低温で揚げ焼きに。油の温度が高温だと中まで熱くならないうちに焼き色がついてしまうので、中が熱くなるまで低温で、中が熱くなったら高温にして焼き色をつけてる。中の具はもう火が通っているので冷たくても食べられるけど、どうせなら熱々にしたい。そして食べやすいように半分にカット。しっかり味付けをしているので、そのまま食べても美味しいんだけど、味変に中濃ソースとポン酢とともに断面が見えるようにバランスよく盛り付ければ、肉じゃが春巻きの完成。揚げ物の不思議なところは、見た目は茶色一色なのになぜかそそられる魅力がある。普通の肉じゃがでは得ることのできない新しい食感や味を五感で堪能すると、シーン。そういえばコロッケのスタンダードって何味？今まで考えたこともなかったし、気にしたこともなかった。これがスタンダードっていうコロッケ、なんとなくじゃがいもメインなのかなって想像するけど、今までコロッケって言うほど食べてこなかったし、食べたコロッケも割と手が加えられてたので、シンプルなコロッケってどんな味だったかなって。ただ今回作った肉じゃが味の春巻き、個人的に肉じゃがを作る材料と調味料で作っているので、肉じゃがって名前を付けてるけど、考えたら今まで食べてきた数少ないコロッケの中で似たような味付けで作られてたコロッケが一番多かったような気がする。だからといってスタンダードでもないんだろうけど、そう考えたら普段ご飯を食べてる時って何も考えずに食べてることに気がつく。ただ今回はコロッケの味付けというよりはパン粉を使わず春巻きの皮で作ったということにフォーカスを当ててたので、ちょっと説明をすると、料理を作る時ってどうしても固定概念が働いて、この料理はこう作らないといけないと思いがちになりやすいんだけど、少し外れた作り方をしても思ったより美味しかったり想像以上ってことも多々ある。ただお店を構えてて、そこのお店の味をお客さんが求めてきてるのに毎回違う味で出すわけにはいかないから、誰が作っても同じ味になるようにレシピ化してると思うけど、営利目的ではない自分や身近な人に作るだけだったら、固定概念に縛られる好きなように作れるのが料理の楽しさなのかなって個人的に思う。とはいうものの、パン粉以外で作るレシピはこの世に数多く存在しているので、ドヤ顔して言うことでもないんだけどね。ただ春巻きの皮で包むと簡単だし食感もいいので意外とおすすめかな。ゴールデンウィーク予定が決まってない人はお家で料理作りするのも楽しいのかなって。それじゃあまた次の動画でお会いしましょう。バイバイ。